はい、皆さんおはようございます。久しぶりに朝の千葉散歩やっていきたいと思います。今日は5月29日、もう5月あっという間に最終日に近づいてきました。ゴールデンウィークもあってね、そして雨も結構多かったので、植物の生育としてはあまり良くなかったかなといった感じです。その中でもやはり何日かね、夏日が続いたりして、今日は短パンと T シャツで寝ていたら寒くて布団をかぶっていました。熊本でもね、そんな感じの気候が続いているので、たくさんの地域寒暖差が激しい状況、この5月でも多かったんじゃないかなと思います。はい、皆さん体調崩していませんか？植物たちもですね、今までの普通の5月とは違った成長の仕方をしているんじゃないかなと思います。4月5月もう植物にとって生育期いっぱいいっぱいね、成長して元気な状態になってくると思いますが、やはりコメントやメールでもですね、葉っぱをバラバラ落としますとか、葉っぱが茶色くなりましたとかいうコメントがたくさん来ますので、全くね、普段と違った月日が流れているんだなと思います。見てください、こういう風なディフェンバギア、ね、慣れてる人とかはもうこういう風なの見ても何も思わないと思いますが、やはり植物初心者の方とかね、これ本当綺麗なんですよ。綺麗なんですけど弱いんですよね、ディフェンバギア。こんな感じになったら、あれ枯れてると思ってびっくりしますよね。でも心配ありません。こういう風になった時は、ただこういう枯れ葉をね、しっかり取ってあげて、新芽を大事に大事に育ててあげればね、いつの間にか戻ってくれます。こういう枯れ葉をですね、そのままつけていると腐ったり風通しが悪くなる原因になるので、こういうのをですね、こまめに取ってあげればいいだけなんです、ね、傷んだ葉っぱは気づいたらすぐ取ってあげる。そうすることによって、見てください、こんなシーグレープどんどん葉っぱを出してくれます。そうなんです、こういう環境下においても、やはり植物たちって僕が毎回言っているように、その環境に慣れようとするのでね、その環境の中で新しい葉っぱを出して生きようとしてくれます。見てください、スパティ花が咲き始めましたよ。まだまだ満開といった感じじゃないんですけど、もうちらほらほらたくさん花が咲いています。このスパティに関しても、スパティ特集でいつも言っていますが、僕は何もしていません。お、蜂さんたちがこうやってきて蜜を取っていますね。何もしていません。栄養剤もあげていません。何かやっていると言ったら、ひたすらこうやって水につけているだけです。そしてなぜかたくさん花が咲く。僕がズボラな上に何もやらないから根詰まりを起こして花が咲きやすくなっている。これはもう確定的なことじゃありませんが、毎年毎年こんだけ満開咲きますから間違いないと思うし、コミュニティの方たちもですね、検証してそんな感じだと言ってたので、大体ね、合ってるんじゃないかなと思います。普通の生産者だってこういうことやらないね。ストレスがかかるからなのかな、植物って不思議です。はいね、奥に行っていきましょう。今から先はこういったアレカヤシとかがね、どんどん活躍していってくれて、逆にこの葉っぱが丸い系はね、休憩です。休憩でもこのシフレラ、これ香港カポックなんですけど、刺し目、これもね、最近暑くって、昔からあるオーソドックスな植物なんですけど、皆さんこれね、カポックすごく鳥木とかね、刺し目つきやすいのでやってみてください。でこんな形ちょっと曲げたりしたらおしゃれになりますよね。爽やかなんです。夏でも爽やかといったらですね、シェフレラ、まあ、シーグレープとかもいけますけど、逆にベンジャミンなんかはね、いいんですけど、やっぱり葉っぱを落とすから恐ろしくてなかなか使えません。はい、これもカポックですよ。カポックもいろんなね、種類がありますので、こう枝を見せながらの楽しみ方といったら、暑い夏場でもですね、そんなにうざったく見えないです。オーソドックスなね、カポック、まあこういうベンジャミンみたいなね、ギュッと詰まったやつはね、ちょっと暑苦しいと思いますが、こういうね、花火が咲いたようなね、カポックもありますので、いろんな形探してみてください。
お手入れしていますが、草がどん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 生えてきてね、草も植物も成長が止まりません。はい、ミリオンバンブーここに移してすごくいい感じになりました。ちょっとね、葉焼けして白っぽくなってたのが元に戻りました。こんな感じでね、ちょっとした葉焼けなんかは日陰に戻してあげると戻ることもあります。がっつり焼けた時はね、ちょっと厳しいんですけど、薄く白くなったぐらいだったらね、大丈夫です。ウンベラってすごいね、これ密度が半端ないです。2年前に鉢下げした中鉢たちが今年はね、やたら元気になってきています。やはり2年がかりの成長、これもね、頭に入れておいた方が慌てずに済むと思います。今年再生した植物たちがね、まあウンベラータなんかは秋口ぐらいまではほぼ完璧に戻ったりしますけど、戻らなかった植物たちは上手に冬を越して若干悪くなって、また来年の春からね、綺麗になって、去年やったやつは今年やったやつは来年再来年ぐらいに綺麗に復活するといった感じになってきます、ね、ちょっと調子を悪くするとこのハスナハギリもシミがね、これ出てくるんですよね。でも大丈夫です。シミが出たやつもただカットカットカットしておけばいつの間にかなくなってきます、はい、ウンベラってやっぱ葉っぱが薄いんで、上がね熱くなってくるんで上の方は焼けちゃい始めました。でもこのまま放置しておきます。そうするとね、熱いところでも大丈夫なウンベラータが育ってくれるし、見てこのちょっと下に下がっただけでこんなにね葉っぱの状態が変わりますから、後ろの方、だいたい2月か3月ぐらいにうちのスタッフくんが寄せ植えしてくれたこの子たちもね、かなりいい感じになってきました。これゴムの木のねミックスなんですけど、最近気づいた人たちが多くて、私も僕もやりますと言った人たちがねたくさんいます。なかなかないから、ね、やってみてください。いろんなゴムの木バリエーションねつけれますのでね、これはねセンスがいりますけど、これベンガルゴム、ティネケ、いろんな感じがあります。ティネケとアルテシマにすると明るいし、こういうバーガンディと、ね、アルテシマにすると落ち着いた若干明るみのあるミックスがね作れます。いろんな種類、カラテアなんかもそうなんですけど、同じ種類の寄せ植え、これも結構楽しいと思います、ね、なかなかないんですよね。で同じ性質の寄せ植えもね、こうやってやってみてください。これは重い重いね、よいしょ。あとちょっとこことここが成長すればいいのかな。これシーグレープの寄せ植えなかなかないよね。シーグレープに、あ、これ寄せ植えじゃないわ。これよく見たらなんと黒ポットが乗ってるだけですね。あ、でもこれわかんないと思う、上から見たら。ジャカジャカジャン、アンスリウムこっちから見たら完璧にわかるけど、アンスリウムとシンゴニウムがね乗っかってるだけだ寄せ植えだと思ってた、まあ、でもまあこういうこともできますんで、こうスペースが空いたらですね、乾燥に強い植物なんかこうやって入れてみると面白いかもしれません。いや、暑くなってきました。お、これは地植えをしている開墾植物、フィカスなんですっけ、ペテロリウス、うん、なんかね本体はこの辺にあるんですよ。ほら、わ、めちゃくちゃでかくなってるわこれは、あ、違う、これはまた違うね、ウレビリア、ウレビリアに、お、見てすっごいこいつ、まああれですよね、プラキキトンと似たような感じなんですけど、お、抜けてる、すっごいでかくなってますけど、だいたいこのぐらいだったんですよ、ちっちゃいのがね。ほら、伸びてここまで来てるといや、 やっぱ地植え素晴らしいですね。あ、そうそう、ちょっと傷んでね、成長をやっぱり早くさせたいと思う人、お庭持ってる人はですね、一回地植えしてみるのも面白いと思います。そして冬になるちょっと前にね取って、鉢植えにしてあげる、そんなこともできるんでね、ちょっと今までと違うことをやってみたいなと思う人はですね、そういうことをチャレンジしてみてはいかがでしょうか。はい、ということでですね、久しぶり朝の千葉散歩をやりましたが、今日はですね、お家のベランダウッドデッキの工事をしていますので、そちらの方に戻りたいと
思います。ママチュアに怒られちゃう。それではバイバイ。